はい、こんばんは。今日はね、やっぱり懸垂でも背中の動きを見ていこうと思う。っていうか、前回ね、電池がないからやめるとか言ったけど、電池新しいの充電してたから、これ撮っていきたいと思います。懸垂はね、ちょっと僕超苦手、苦手代表で頑張ります。いくぜ。 OK、 じゃあ行きます。最近はね、自重でちょっとフォームを勉強してます。はい、8回ずつで、8回3セット。どうかな、どうと、なかなかね、懸垂ってのは難しい。あれ今日の主役の淀の水がいてまへんで、どこ行ったの。いやー、淀の水飲んだ。あ、超力が抜けぬ、力が抜けてきたぜ。体臭が臭い。はい、検査終わりました。今日の検査はね、多分全然できてない。全然できておりません。自分で痩せて分かって、今日はあかん、今日ダメ、こんな日もある、もうダメな日はダメってことで、ね、ちょっとダメすぎて今度どこやめようかな。マジでっていうぐらいもういけてないわ、いけてない。多分ね、僕の失敗は今日のこの淀の水だと、力が抜ける淀の水だって。やっぱ最近雨多いでしょ。雨でね、薄まってる。やっぱ自然のね、ミネラルが足りてないんですよ、この水に。足りてない。僕ぐらいだったら分かるからね。ちょっと背中懸垂もね、ちゃんとできる、頑張りますんで。またね、フォーム改造して、もうちょっと力出るようになってからもう一回アップします。バイバイ。